サンポート高松で毎月開かれているさぬきマルシェ。県産の食材や料理を集めた42の店が並びました。三木町で採れたブロッコリーや旬のタケノコのピクルスに、香川県オリジナルのキウイさぬきゴールドを使ったサイダー、県産鶏肉のケバブサンドなど、多くの人が買い求めていました。近場で手軽に行けるところがいいな。孫の節句の祝いしたぐらいかな。後半は別に何も予定してないんだけど。また多目的広場では四国各地の祭りの演舞が披露されました。5年ぶりに開かれたサンポートフェスタには2日間で延べおよそ5万人が訪れたということです。